はい、こんにちは。北沢コレクションです。今回はこちらの各週間ビッグスケール F1 コレクションの第12弾フェラーリ F2007 をご紹介します。はい、ということで今回こちらですね、第12弾ですね。第12弾はこのフェラーリ F2007 ということで、このフェラーリとキミ・ライコネンが2007年シーズンにダブルタイトルを獲得した時のマシンですね。ということでパッケージはこのような形で、まあ、いつも通りという感じですかね。で今回の F1 は、3つ入ってましたね。それでですね、3つを検品してみたんですけども、今回に関して言えばあまり個体差ないなというところだったんですよね。ということでですね、早速こちらのパッケージを開封してみたいと思います。はい、ということでビニールを開けてみました。では早速開けてみます。はい、という形でこちらがモデルになりますね。こちらがサッシになります。ということで2007年シーズンですよね。このシーズンは本当にフェラーリとマクラーレンの一騎打ちみたいな、そんなシーズンだったんですけども、結局キミ・ライコネンが移籍1年目にしてチャンピオンを取ったという、そういうシーズンでしたよね。で最終戦までタイトル争いが持ち込まれたというシーズンでも、本当にドラマチックで面白いシーズンでしたよね。ライコネンとフェラーリの組み合わせも良かったですよね。ということで早速次はこちらのモデルの方を見てみたいと思います。ということでこちらのモデルはフェラーリ F2007 のキミ・ライコネンですね。2007年のブラジルグランプリ仕様ということで、まさにタイトルを決めたこの最終戦ですよね。まさにこの記念すべき最終戦の仕様になっているということがポイントですよね。今回のその検品ポイントなんですけども、まずやっぱ一番気になったのはここですかね。ここの車載カメラのこの黄色いプリントが綺麗に載ってるやつと載ってないやつがあったんですね。あとはやっぱりここの位置が少しずれてるのが、これがあったんで、そこが一つポイントでしたね。今回気になったのはここかな。ここのリアウィングのここの取り付けが少し曲がってるやつがありましたね。そこが気になった部分かなというところで、そことあとここのシルバーのこの塗りとか、その辺かなというところで、このマーキング自体はですね、特に気になる部分はなかったですね。あとはここのアンテナですよね。アンテナと微等感というか、こちらもそんなにこうやって本屋さんで見るっていうと、どうしてもここの角度で見るか、あとはもうこうやって見るしかないんですけども、この感じだとそんなにずれてないかなっていうところはありましたね。あとはここかな、タイヤのこの白いマーキングですよね。このマーキングが綺麗に入ってるかどうかっていうところなんですけど、ちょっとこれなんか切れてるとこあるけど綺麗に入ってないじゃんみたいなね、感じですけども、あとはポイントはやっぱりここのシートベルトの印刷ですよね。ここがずれてるかずれてないかっていうところで、もう最終的にはもうここからみたいな、なんか最近ここが決め手になる時が多いですね。ここがまっすぐになってればもう OK みたいなね。実際台座から外してみないとわからない部分があると思うので、この後は台座を外してみたいと思います。はい、台座から外してみました。この複雑なエアロパーツが特徴的ですよね。こちらが正面になります。今気づいたんですけど、ここのフェラーリのマーク曲がってますよね。見つけちゃいました。リアはこちらになります。リアウィングはこっち側に傾いてる気がしますよね。こちらは左側面です。これだけ見るとカラーリング自体は結構シンプルだってことがわかりますね。こちらは右側面です。このアンテナが少し前のめりになってるのが気になりますね。正面はこちらになります。こう見るとこちらのバージボード周辺の形状、ここがすごいですよね。はい、シャシーはこちらになります。こちらの前半部分はクロスブラックになっていて、後半部分がこの艶消しのマットブラックになってるっていう、ここが面白いですね。ということでフェラーリ F2007 の各部を見ていきます。まずボディなんですけども、このダイキャストはですね、ここですね、ここのメインボディのここがダイキャストになってますね。こういうウィングレット類のところは全部プラスチックになっていて、エンジンカールもここはプラスチックですね。なのでここのメインボディのここだけがダイジャストということになっています。あとアンテナなんですけども、若干ちょっと前に行ってるってのあるんですけども、太さが結構ありますよね。
レッドブルーの時はもう少し繊細な感じに見えたんですけども、ここはちょっと太めな感じですよね。ピトーガの方はなんか細い感じですよね。こうやって見ると根元のあたりであんまりやりすぎないような感じで、まあ、こうやっていけばですね元に戻るんじゃないかなっていうところですね、うん、あ、元に戻りましたね、はい、こんな感じでやればいいかなというところですね。これは今回ほぼ印刷で表現されているような形なので、このデカールの剥がれみたいなのはそこはなんか安心していいのかなっていうところですよね。そしてこのフロントウィングなんですけども、ここは全部シルバーで塗られてるんですね、この縁が。あとこういうところもブラックで縁取りされているとかですね、ここはなかなか見応えのあるところですよね。あとやっぱりこのバージボードのこの形状が複雑ですよね、この車も。まあ、この辺のウィングレット類のパーツは全部プラスチックのパーツで表現されているんですけども、結構繊細なパーツなんで壊れやすいのかなっていうふうに思っていたんですけども、今回本屋さんで見た限りでは全然この辺の個体差はなかったですね。フロントのエアインテークはここまでここで詰まってるんですけども、でも結構奥行きがあるのであんまり気にならないですね。これこっちのエアインテークはこの辺までか、これぐらいまで奥行きがありますね。あとサイドポットでいうとこれですよね、ここのウィングレットの裏側がこのブラック塗られているとかですね、ここも結構複雑な形状なんですけどね、うん、しっかり再現されてますね。このなかなかここは見応えありますね。でここもこういうシルバーのピンのところとかですね、この辺もきちっと再現されているので、ここもなかなかディテールが凝ってるなというところですね。あとリアウィング周りなんですけども、本屋で見た時はここはちょっとずれてるのも一つあったんですけども、やってみると問題ないですよね。ただリアウィングが若干こっち側に傾いてるのが気になるなというところで、ドライヤーであればなんとか戻ってきそうですけどね、うん、そんなに曲がってるわけじゃないんで、ちょっとこうやって上げていければいけるかなというところですかね。はい、ということでリアウィングなんですけども、やっぱりちょっとこっち側に傾いてるのが気になるんですよね。ということで久々にこちらのドライヤーを使ってリアウィングの傾きを修正してみたいと思います。かな。少しこっちですよね。はい、ということでこのように修正してみました。あんまり角度変わらないですかね。ちょっと分かりづらいんですけども、一応こっち側になったかなと思うんですけど、いかがでしょうか。あとやっぱり F2007 といえばこのゼロキールですよね。このフロントサスペンションのこれがゼロキールになっているところが大きな特徴だと思うんですけども、このモデルに関してもこれ表現されてますね。この辺りの年代になってくると下回りの形状が本当に複雑になってきますよね。そしてホイールなんですけども、この前輪ですよね、前輪はこのような形になってて、きっとこのホイールカバーが動かないようになってるんですね。これが見事だなと思って、まあリアは普通にこれこのまま動くんですけどね、フロントは実車と同様に動かないようになってって、これなかなかいいですよね。あとこのタイヤの白い線なんですけども、これがですね細いところときちっと色が塗ってるところと塗ってないところがあるので、その辺はもう買ってみないと何とも言えないんですけどね、こことかすごい薄いですよね。ここが若干気になるところなんですけど、まあでも仕方のないところなのかなっていう感じもしますね。この辺はコックピットに関してはこのステアリングのところは相変わらずこれ色が結構細かく入っていて、ここは見応えがありますよね。シートベルト、まあ、こちらもですね、まあ、相変わらず少しズレがあったりとか、これ個体差が本当に出やすいところなんですけども、今回は割とまっすぐについてるかなというところですかね。そしてこのフェラーリ F2007 なんですけども、まあ、全体的にはですね非常にクオリティ高かったなという気がしていてですね、こういうディテールの再現とかですね、あとこのやっぱ下回りですよね、こちらの非常にやっぱり複雑な形状だったり、このゼロキールのところだったりとかですね、こういうところも非常に繊細に表現されてますし、なかなかこれは見応えのあるモデルだったかなという気がします。ということで今回は各週間ビッグスケール F1 コレクションのフェラーリ F2007 をご紹介しました。最後までご視聴くださりありがとうございました。